謎のカエル、JK の間で流行りまくる。なんか見たことある。めっちゃ売れてる模様。エンジンインもあるのかよ。安いな利益でなさそうやし趣味なんかな。私2つ持ってる。うちも。みーちゃんのキャラ買った？ナンジーメンやん。もう終わりだねこの国。もう終わりだよこの国。予言通り。ナンジェって想像以上におばさん多かったんやろな。ごめー。最初にこのデザイン考えたやつ天才だよな。歴史絵巻みたいなの突然作ったやつなんで石のバグだよ。これ誰の許可取ったんだよナンジェの王か？わい許可出した記憶ないんやけど。サナンジーミンもやっと役に立てる。カバンにつけてないといじめられるらしい。どんだけ美化したジェイミンなんや。そうはよ。手帳のやつじゃないんか。なおすでにナンジミンは絶滅した模様。時々こういうよくわかんないの流行るよな。おばちゃんが趣味でやってるやつ？これは絵のことだう。つうか本来はカッパよな。これカエルだったのか。